こんにちは、ヤーミセラピストのマリです。今日はお家で癒し、楽しく簡単にできるマッサージの方法を紹介します。目や肩からくる頭の疲れを気持ちよくほぐしていきます。じゃあ頭を今度はマッサージしていきたいと思います。お願いします。やることは頭をガシッと掴んで、ガシガシガシ、掴んでガシガシです。掴んでガシガシっていうのをやっていきます。で、頭なのであまりこうガシャガシャされるよりはじんわりじんわりゆっくりやってあげた方が気持ちいいかなと思います。まずこう耳の上、側頭部って言われるところですね。この辺が一番筋肉もあって凝りやすいところなので、ここからいきます。両方から挟むようにして掴みます。うん、これだけで効く。これをガシガシガシと、ガシガシガシ、ガシガシガシとやります。でちょっとそこの場所より頭頂部の方に移動します。で掴んでガシガシガシ、ガシガシガシ、ガシガシガシとやっていきます。でもう頭ってすぐ下にも頭蓋骨なので、そんなにこう押そうと思っても押せない場所なので、しっかり頭を掴んであげる。それでガシガシと揺らす。それだけで気持ちいいですよね。うん、めちゃくちゃ効く、うん、耳の上からスタートして、で少しずつ、あーそこがすごい、これだけでも気持ちいいんですけど、もうちょっと耳の後ろ側、ちょっとこう手を下に入れる感じで、ガシガシガシ。おお、鼻まで来ますね。うん。で、だんだん頭のてっぺんの方に向かって上がっていきます。てっぺんも気持ちいい。頭皮もね、張ってると全然動かないこともあるかもしれないので、無理にたくさん揺らそうとしなくていいです。その人の揺れる幅で揺らしてあげます。ガシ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 、掴んでガシガシ、掴んでガシガシ、掴んでガシ。どうでしょうか。寝ちゃいそうです。気持ちいいので、よかったら目が疲れてるとか肩が凝ってちょっと頭重いなっていう時に、よかったらやってみてください。やってみてください。最後まで動画を見てくださってありがとうございます。このチャンネルではセラピストなどを続けたい、そんな方に向けて施術のコツを配信しています。よかったらチャンネル登録、グッドボタンもよろしくお願いします。そして講座の一部をメルマガで配信しています。無料で学べますので、よかったら活用してください。ヤーモミをよろしくお願いします。